いうわけでですね、幕内に入ってまいりました。いやー、やっぱりね、後半最高です。そして最高に寒いです。焚き火のね、薪もあっという間になくなってしまいまして、幕内でですね、換気をしながらダブルストーブでぬくぬくとやっていきたいと思います。はい、今日はですね、アラックに、コットを入れて寝たいと思います。ピラミッドマットかっこいいですね。だいたい10回から15回ぐらいですかね。非常に簡単に膨らますことができました。今日は、ここで寝てみたいと思います。はい、おはようございます。朝です。今一番いい時ですね。